救急車や消防車が集まり、辺りは騒然としています。火事があったのは札幌市南区の豊平峡温泉です。午前2時45分ごろ、露天風呂付近で溶接中に火花が壁に入ったと従業員から通報がありました。この火事で消防隊12隊が出動し、火はおよそ1時間後に消し止められましたが、女湯の天井およそ1平米が燃えたということです。温泉は営業時間外で客はおらず、怪我人はいませんでした。現場は定山渓温泉からおよそ3キロ離れた場所にあり、警察が火事の原因を調べています。